はい、皆さんこんにちは、ジョーマジックでございます。で本日は2023年の3月10日金曜日でございます。で今日はですね、こちら東京ディズニーランドのトゥモローランドにやってきました。で実はですね、3月の6日からこのトゥモローランドのですね、コズミックエンカウンターのショーウィンドウのところにですね、40周年をカウントする装飾が登場しました。ということで今日はですね、早速ディズニーランドにやってきたので、その、ね、装飾見に行きたいと思います。こちらですね、コズミックエンカウンターの横のショーウィンドウのところです。40周年のカウントダウンが始まってますね。残り36日です。なので明日来ればここが35になるということですね。すごい。ちなみに35周年の時はですね、あっちのグランドエンポリアムの方にあったんですけれども、今回はここにできました。もうなんかヒラヒラしてますね、ガーランドが。夜来たら綺麗なのかな。40周年のロゴ、ドリームゴーラウンドって書いてあります。36日ですよ。あと下の方はビッグサンダーマウンテン、スモア、どこだ、あ、ミッキーの家か、ミッキーの家。そしてスペースマウンテンですね。一瞬どこかと思いました。いや、いいですね。35周年の時もね、結構良かったんですけれども、ここのね、コズミックエンカウンターの横だったらかなり広いですしね、すごい豪華に見えますね。そのプロジェクションマッピングも使われているので、夜また来てみましょうか。今度夜にやってきました。お昼だとね、ここの背景全然分かんなかったんですけれども、夜にやるとくっきりしてね、めっちゃ分かりやすいですね。綺麗、鮮やかです。年パスがあればね、40日間毎日取りに来たんですけどね、もう本当残念ですね、年パスがないのが。35周年はね、ほぼ毎日来ましたよ。それができないのが本当に残念。はい、ということで今日はですね、東京ディズニーランドの40周年のですね、カウントダウンをご紹介させていただきました。ぜひですね、あと36日しかないんですけれども、こちらのね、カウントダウン見に来てみてください。はい、ということで今日はですね、これで終わりにしたいと思います。ジョマジでした。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。